はい、皆さん、こんばんは。酒好きな俺の、今回はゴロハチ。以前も紹介したんで、まあ、あれなんですけども。ね。まあ、俺のね、この酒動画は、何度か同じね、お酒も出てくるっていう。まあ、今回、ゴロハチの2013年バージョン。ね。ということで。こちら。ゴロハチ。菊水酒造でございます。ここに書いてある。素朴な濁り酒。こちらですね。なんとびっくりすることに、実は日本酒ではないんです。厳密に言うと、これは、リキュールという部類に入るらしいです。はい。ここに、リキュールと、ここにちっちゃく書いてあるのが見えるでしょうか？これ日本酒じゃないんですよ。ね、俺も初めて知りましたね。柴田のね、また話持ち出しますけども、酒の陣に行って、ゴロハチって、菊水の人に聞いたんですね。ゴロハチって、日本酒度っていくらですかって聞いたら、日本酒度っていうよりは、ゴロハチはリキュールなんで、日本酒度っていうのはないんですけども、って言われて、ひーっと思ったね。うっそ、ゴロハチって日本酒じゃなかったんや。昔ながらの素朴な味わいと、豪快な飲み口を持った濁り酒です。旬を大事に味わっていただきたく、秋冬限定醸造とさせていただきます。冷やしてまたオンザロックでお召し上がりください。嫌です。このクソ寒い中で、なんで秋冬限定なのに冷やしてまたオンザロックとかさ、鬼畜かよ。鬼畜なのか。ここになんか裏に書いてありますけど。北越後の大地に生まれたゴロハチは、おおらかで素朴な味、飲み口を持った濁り酒です。旬の風味を味わっていただくために、秋冬限定仕込みとさせていただいております。冷やしてまた温度よく、濁りの部分が沈殿しておりますね。軽く振ってないところが、はい、はい。わかってます。まあ、ということで、今年もゴロハチ、飲みたいと思います。値段が200か300円くらいか、これ。ね。やっぱりゴロハチでしょ。俺が唯一、日本酒で5つ星をつけた、ね、銘柄でございます。まあ、果たして今年も、ね、5つ星をつけられる、ね、うまさがあるのか。ね。俺が厳しくチェックします。ね。厳しく。そして、扱んでいただきます。半分ぐらいちょっと扱んでいただこうかな。ね。もう、初めて飲んだような感じでいきたいと思います。はい、それでは乾杯。ほとんど、あれじゃないか。いや、ほとんどでもないのか。ちょっと甘酒っぽいなと思ったんですが、で、ちなみにこれですね、アルコール度数がなんと、何度だ？アルコール分21度でございます。普通の日本酒16度とか15度ぐらいですけどね。5度プラスという、すごい。ものすごく甘いです。ここまで甘い日本酒はあっただろうか。ということで、ゴロハチ。
五六八でググりますと、日本酒度でググりますが、いやうまいですな。てか、よく考えたら日本酒じゃないんだった、これ。まあでも一応日本酒と書いてありますね。なんとマイナス20。濁り酒、米印2006年5月の、酒税法改正に伴い、酒税法上は清酒からリキュールに変更となりました。書いてあります。なるほど。2006年以降は、リキュールになったということです。ちょっと辛い。喉の奥で辛い。っていう感じですが、こう舌で味わうと非常に甘い。ですが飲み込んだとこら辺の奥で辛いなという感じでしょうか。ちょっと最初に飲んだとき、ゴロハチを飲んだときよかはちょっと、あれかな、俺もちょっといろいろ飲んできましたからね。ちょっとね。ちょっと分かってきましたけど、日本酒の、ね、味とかをね、分かってきた、という意味でちょっと、ね、その、昔飲んだ時よかはちょっと、あれですね。そこまで、驚かなくはなりました。でも、濁り酒っていうのはやっぱり、甘いもんなんですかね。俺ちなみに言っとくけど、なんだ、濁り酒で有名な甘酒。あれは大嫌いでございます。いや、厳密に言うと、昔は大嫌いだったと。今現在今年、というか最近飲んだことがあまりないので、最近というか近年、だからわかんないんですけど。これはあれですね。もうだいぶ酔ってきた。富士カップ飲んだ後だから。ああ、これは結構来るぞ。日本酒は来るぞ。あ、やばい。しくった。日本酒2本も飲むんじゃなかった。ああ、まずったな。一本でやめとくべきなんだよ、日本酒ってのは、本当に。すぐ酔ってくるからな。しかも酔ってくるとかいうレベルじゃないんだよ。もうね、吐き気がね、するんですよ。日本酒は。別の、ウイスキーとかと違って。非常に、一番悪酔いしやすいタイプの、お酒ですね。俺の中だと。日本酒は。やっぱウイスキーとかほら40度もあるのに、あれね、全然酔わないですよね。全然っていうこともないけどさ。ね。だって日本酒なんて普通15度とかでしょ？ね？
で、まあ、2. 何倍の度数あるわけだ。あの40度だからね。うん。それでもやっぱ、ウイスキーは本当に、全然酔わないよね。あれ、びっくりすること。ね、180ml ぐらい飲んでも、まあ、そんなでもないもんね。でもこれはマジ、日本酒は本当に、180ml 飲んで、もういいわっていうぐらいでやめとかないと、調子乗ってこれ2本飲むともうね、今現在、ちょっと、えずかれたらちょっと吐くレベルの状況になっておりますね。ゴロハチ。正直、なんだろう。最初に飲んだ時よか、明らかに、辛い。気がする。ものすごく。あ、そっか。これあれだ。これ蓋しとけばいいんだ。ちょっとこれきついな。これ58あれだ。きつい。ものすごくきつい。しくった。完全にしくった。飲むんじゃなかった。これダメだ。これはダメだ。あー、甘酒の味がする、これ。ダメだ。ゴロハチ。あれ、おかしいな。俺、ゴロハチ、5つ星つけたはずなのに。あれ。あれ、ゴロハチこんなまずかったっけ？あ、やっぱあれか。ゴロハチあれか。ロックで飲んだ方がいいのか。冷やして飲んだ方がいいパターンか。なんかさ、あったかくして飲むと、なおさらなんか、甘酒に似た味がしてくるね。これダメだ。これ甘酒としか思えなくなってくる。本気で。本当にこれロックでいいわ。これロックだからこそこれ引き立ったわ、これ。わかった。これわかったわ。わかった。何があれ、ロックがいいのかっていうの。よくわかった。あのね、熱燗とかにするとね、ものすごく、あれだ。甘酒っぽくなる。ものすごく。もうね、全体がものすごく甘くなるんだ。もう愛も変わらず、これ甘酒だ、これ。俺甘酒大嫌いなんだよ。マジで。何が大嫌いかっていうと、この、酒粕大嫌いなんですよ。俺は。酒の粕。酒粕がね、ものすごく大嫌いで、酒粕大嫌いって言っても別に、
ね、酒粕なんてほぼ食わないですからね。どんどうでもいいんですけど。まあ、酒粕が大嫌いなんですね。うん、で、この酒粕が、やっぱりゴロハチってやっぱ濁り酒だから結構入ってるんですよね。うん。だけどね、決定的に違うのはやっぱり、酒粕を、このゴロハチから酒粕を取り除いた物が、そのいわゆるただの日本酒の部分、水の部分が、ものすごく甘くなるんですよね。うん。それによって、これがもうなんか、ゴロハチというよりは、甘酒っていう風に俺が認識しちゃうんですよ。なんか、あ、これ、甘酒じゃん、みたいな感じに認識しちゃうんで、まずい。うえ。うん、これダメだ。これロック。ダメだ。ゴロハチはロックだ。絶対ロック。確定でやばい。ああ、これは、今度はあれだ、ロックで飲もう。ああ、もうだって米のさ、米が本当に、まあ、濁り酒だから。ほんとあれだ。米が甘い。ということで、これはどうしようかな。まあ、あったかくして飲む。まあ、でもストレートだったらまだよかったんだけど、常温だったらよかったんだけど、あれだな。熱燗にするとものすごくまずくなるな。これ、勉強になった。一つ勉強になった。厚感にすると一つ星。これだ、自分で言っててさ、なんなんだけどさ、ゴロハチこれさ、俺さ、初めて飲んだ時これ一つ星つけたんだぜ。嘘みたいだろ。いやー、これびっくりだね。あー、厚感で飲んだのと、冷やして飲んだの。俺確か冷やして飲んだ気すんな、これな。初めて飲んだとき。初めて飲んだとき多分これ冷やして飲んだ気がする。うん。やっぱゴロハチはね、冷やして飲むべきです。まあ、俺は甘酒が嫌いなんで、そういった結果になっただけなのかもしれないですけどね。うん、とりあえず、熱燗、一つ星。それではご視聴ありがとうございました。